この週末は上海から中国グランプリをお送りします。まずはフリー走行です。今日はフリー走行の模様をアンソニー・デイビッドソンとお伝えします。よろしくお願いします。早速ですが、今日の注目ポイントはどこだと思いますか？まずは各マシンがワンセットのタイヤでどこまでプッシュできるかを見たいですね。セットアップや燃料搭載量は一台一台違いますが、注意深く観察するとコンパウンドの選択に傾向があるのが分かりますし、決勝でタイヤ交換なしで走れる距離もそこから推測できます。走行ではいくつかのプログラムが用意されている。詳細はマシンのモニターで確認可能だ。レースやファクトリーに役に立つデータが集められるから、やってみる価値はあるぞ。いいレースができそうだ。
終了だ。お疲れ。素晴らしいデータが得られたぞ。ピットに戻ってきてくれ。戦略を話し合おう。
見応えのあるフリー走行でした。トップ3を確認しましょう。フェルスタッペン、ライコネン、バルテリ・ボッタス。明日の予選でまたお目にかかりましょう。お疲れ様。今日はいかがでした？シーズンが開幕しましたが、どのような展開になるとお考えですか？コースにボディーパーツを落としてきたようですね。グリップに問題があったのでしょうか？どうも、以上です。